ルナ片目だけ光ってる。冷蔵庫開けるの電気したらクリスチャン。なんだろう。何や何やじゃねえや早いなお前。冷蔵庫って言葉聞いただけで走ってきたの。なんだけ食いしん坊かお前。食いしん坊ななちゃんだ。見てもいた。どうの紙に書かれて尻尾が冷蔵庫開けようかな。冷蔵庫開けないぜ。なんだほんと冷蔵庫の声は反応すんななな。いや、やだ。ありません。冷蔵庫じゃないのかや。ソファーに行った。ソファーに行ったぜ。お母さんソファーにいたぞ。あれごめんなさい。うん。